取れば大丈夫なのか、それは。怪しいけど、かなり。よっ。よいしょ。この状態で撃つのは結構難しい。G で起爆。あいよ。うわ。そこら辺のやつ銃で殺した後に起爆したかも。これ前からも来てる？これも敵ですよね、多分。ここに来て一般人の子来ないですもんね。うわやっべえ。すごいな。よっ。いいか、大丈夫か。あの飛行機に向かえ。なんでこんなトロトロ走ってんだろう。取れば結構大変なのに。飛行機急げ。よいしょ。なるほど、飛行機を奪って逃げるんですね。飛行機はですね、ちょっとだけやったんですけどね、オンラインの方で忘れちゃった。どんな感じで効果、よし、そんなにね下手くそじゃない、ないはず。大丈夫そうか。よしよし、ちょっと練習してたのでオンラインで。あー、どっか行った。よいしょ、ギア閉まって。大丈夫そうか。ロンについていく感じでいいのかな。トレバーはマイケルやフランクリンの飛行スキルが高い。はい、ちょっと下のストーリー的なものを全然読んでないという。飛行機の操縦と全然読めてないのはいつものことですけど、後で編集してるときに、あ、こんな話だったんだねっていうのを確認するようになってます。よいしょ。うわ、大丈夫か。あ、でも大丈夫ですね。このままうまくやっていけそうです。よしよし。軍事基地では飛行禁止だ。領空内に入るな。なるほど。基地のレーダーに発見されないようにできるだけ低空を飛行しろ。はい、こんな感じ。これぐらい低くたら、低くたらって低かったら大丈夫かな。おお、ボートの近くに積み荷を下ろせ。こうか。うーわー。積み荷を下ろすことだけ考えてしまった。機体をまっすぐというか上にするの忘れてた。よし、2回目の挑戦。次こそ大丈夫か。結構低空飛行してる。お、ここからここら辺でいいのかな。もうよっ。お、落としたはず。オッケー、よし、慌てなければどうということはなかったな。滑走路までロンと競争しろ。オッケー。本当にやるんですよ。いやー、でもこれあれだな、着陸が結構心配かも。よし、でもロンには勝てそうですね。そろそろ滑走路が近づいてきてるみたいです。よっ、まずこのギアを出して、うん、どの辺だろうな。あれ、ちょっとどの辺かわかんないんですけど、あ、もうちょっとこっちか。あ、しまった、ちょっと変な方向から入ってしまっている。というよりだいぶ変な方向から、いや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 、でもこれはいけるはず。おお、あっ、あっ、おお、よかったよかった。危ない危ない危ない。格納庫に飛行機を止めろ。はーい、ここですね。よいしょ、オッケー。今のはなかなかうまくいった。
I think that was adequate restitution for my impotent rage. 結構根に持つな、そのフィギュアのこと。飛行機の運転は結構楽しいですね。お、なかなかいいことを言っている。思い出に値段はつけられないってね。I might. Yeah, I mean, I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now, because we got more run. ロンは離婚するから大金が欲しいらしいです。弁護士費用で。South of that big fence, it is guns. なるほど。Trevor Phillips Industries, technical expertise, managerial innovations, unstoppable. Oh, that's right. Now go. I need to meditate. なんていうか。アホな感じですね。お、サンアンドレアス各地にある物件が購入可能になった。購入可能な商業物件は、ドルマークの家で表示される。購入した商業物件はなんちゃらかんちゃら。あー、なるほど、いろんな物件が買えるようになったわけですね。ということは、よりお金が必要になってくると。商業物件ではその時々お金を回収できたりもできるみたいです。収入を得るってことですね。おお、この格納庫を購入すればオスカーの密輸ミッションを受けられるようになる。なるほど。お、ミッションコンプリート。ナーバスロン詳細。フライローアンダーっていうのが全然チェック入らなかったな。はい、ってことでまあクリアしました。ふんふん。トレバーは球界を押収された。あ、なに QF ってのは球界じゃないな。なんかの車の名前か。これは15万ドルか。あ、買えそうではありますけどね。そろそろオスカーから金が入ったはずだ。それとロストを片付けたサンディ海岸飛行場だが、奴らが逃げ出したみたいで、今はモルケの殻だ。俺たちで占拠しようぜ。ってロンが言ってます。これ乗れんのかな？乗っていいのかな？というか、この辺は切り替えられないのかな？マイケルとフランクリンは宝石強盗後に身を潜めてるためスイッチできない。なるほど、しばらくは、トレバーでやっていくみたいですね。あれ、これ乗れそうなのに。乗ってくれるかも。よいしょ。じゃん。ってことで飛行機を動かしたりできるようになりましたね。どこを行きゃいいのかな。次のミッションは、わあ、ハテナマーク多いな。なるほど、こういう風にお店というか物件がいろいろ表示されてますね。なるほど。中国人と会うような感じで。よっ。これ、上がれんのかなこれ。あ、無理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 。無理そうだ、無理そう、無理そう。全然距離足りてない。これ飛行機ダメになっちゃうパターンかも。あ、またこの店から始まるのかな。よいしょ。You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace. You're damn right. あれ、常連になったのかな。Gentlemen. I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that.やっぱり薬の取引ですね、これはね。あら。We want to move drugs, perhaps guns. あ、やっぱり武器の話にもなるみたいですね。Since I was a little kid, I dreamt big. I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? 大丈夫かこれ。
You're fucking sorry. I just spilled my fucking guts out to you. 腹の中さらけ出したっていうのか。昔の夢語ったら。Who? I'm not at liberty to say. Oh no no no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? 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 The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. O'Neill 兄弟. Those fucking O'Neill brothers. I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem. Since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them. つまりこれはオニール兄弟を。いやーまあトレバー面白いですけどね。ミュージックオファッキンローン。ミュージックオファッキンローンって言ってますけど。よーし到着。ん？この辺か？丘の上の見晴らしのいい場所。あ、また上から狙っていく感じなのかな。スナイパーの、うん、あるある200発もあるわ。弾は大丈夫そう。お。待ち構えてんのかなあれは。見張ってる。なんか昔ながらの労働をしてますね。本当だ、いっぱいいる。I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. あれ、どれがどれと兄弟なんだろう。We know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Hmm.あ、この、今2人かな。破壊しろ。OK。どうしようかな。まずこの上から見てるこいつから殺そうかな。よっと。よいしょ。はいはいはい。パンパン撃ってきますけど。もう1人ぐらい下になんか。あれ？この辺にいるはずなんだけど。あ、いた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 。よっ。よっ。よっ。おい。Come, you prick. 見張りが捜索中。I'm gonna kill you. パシパシ撃てて楽しいですけどね。どこだろう見張。ああ、今いたかな。今いたような気もする。ん？どっかに今、赤色、動いてる人が。おう！ナイス。もう2人ぐらい車線に入視線には入ってるはずなんですけど、途中まで結構調子良かったですけど、いまいちどこにいるか。あ、いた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 。なるほど、オッケー。結構寄ってきてんだな。破壊しろってことは壊さなきゃいけないってことだから、あの緑色のなんかタンクとか撃ってばいいのかな。そうでもないか。突入して大丈夫かな。あ、でも体力結構低いな。怪しい感じ。お、上に誰かいる。It's over! うん、とりあえずあの緑色の点のところに行ってみるかな。 in the marketplace. 競争原理ってやつを教えてやる。ガンガン入ってるけどいいのか。あー、まずい。それはまずいぞ。今階段登ってるところだからっていうね。中にいるんだ。これ中も入れるのか。これハリボテかなと思ったけど、そうではない感じで。まずい。銃操作がおぼつかない。よっ。あ、ここから入れる。よしよし、いいぞ。よっと、ドムドム。オッケーオッケー。いい感じいい感じ。体力が怪しいか。なんか体力回復するもあるかな。あー、ここに救急セットが。よかった。あ、いてててて。拾った瞬間に死にそうになるという。これは下に行くのかな。あ、製造室が見つかったぞ。よいしょ、発見。 E でガソリン缶を拾う。あ、これね。はい。
はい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 。家の外までガソリンの導線を引け。あ、これ途切れた今もしかして。ちょっと黄色い線を辿っていけばいいのかな。ガソリンはこれいくらでも出てくるのか。まあ、足らなくなりそうだけど。こんなこと、こんなことまでしますか。あ、てか途中で救急セットあってよかった。で、ここまで巻いたら、OK と。ガソリンの道を打って引火させろ。これちょっと離れた方がいい？よっ！あれ？あ、引火した。うわ、これはひどいことに。あんまり火にかけちゃいけないものとかいっぱいありそう。わーお、うわっ、かっこいい。かっこいいワンシーンですね、今のは。農場から離れろ。はい、あ、間違えた、よいしょ。よっと。まあ、この辺の特殊スキルとか、うん、銃を一回装備を離すとか、あと車に乗るコマンドが近くにあるので、キーが結構押し間違えたりしちゃってますね。農家から離れろ。よっ、これはこんな感じで離れていいのかな。おお、ミッションコンプリート。結晶の迷宮。そういえば運転中も FPS 画像に、画像っていうか視点にできるんですけど、これ難しいな。詳細、ヘッドショットが足らなかったか。命中率 38%。 うん、いまいち。すごいこれ、酔っちゃう。運転一人称は結構難しそうだな。バイクだとなんか割とやれますけど、車とかだとすごく難しそう。車の FPS 視点もちょっとだけやってみるか。 SUV ですってこの車。よっ、 SUV ってなんかよく言いますよね。うわー、これ難しそう。これは大変そうだな。まっすぐ走ってる分には全然いいですけど、カーブとか、よっ。全然曲がれてないという。はい、というところで今回はトレバー編結構楽しんでみました。また次回続きやっていきたいと思います。それでは今回グランドセフトオート5実況ここで一旦終わっておきます。はい、ではまた。